十分だね。おお、直撃。え、すげえ。そうかー。あの、え、行ってみるか。行ってみる。じゃあバンゼロ。クソガーとかって言ってたしね。クソガー。バンゼロに。バンゼロに。頭きた。行ってこい。行ってやる。よし、俺行くか。大事に行きましょう。よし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 。いやー、やっちったなこれ。くっそ。じゃあ話は違う。じゃあ話は違います。全然話は違う。これ取ればいいだけでしょ。うわ、チャンスだね。揃えよう揃えよう。 5.1 分の1。いやー、頼むぞ。よし、ラスト。いったぜ。よっしゃ、ギリギリ。青7をくれ。熱いじゃん。あ、こっちか。これはダブルでダメだったところかな。これは寂しいぞ。いや、ダメだったってことだよな、これ。どう考えたって。いけるね。なんか変なルーム入ってますね、これね。よっしゃ、これちょっと強いんじゃない。いったでしょ。いや、行かないんだ。行かないけど、熱いっすね。よしよしよし。はい、おたまに来たぜ。とりあえず、まあ当たりなんで BB であればいいっす。踊りなさい。よし、っちゃいねえぞ。マジで。というわけでドリフターズに移動してきました。もうね、ちょっと番長ゼロどうかなってとこで、あ、よしよしよし。強いんじゃない？お、すげえ。
あ、いきなり。なかなか500は出ないよ。俺もまだ打って2回目なんで全然詳しくないんですけど、すごい不思議な台で、これ今オクトゾーンって言って、ポイント1000貯まるとチャンスゾーンに行くっていうゾーンで、50ゲームごとにゾーンが行き来するんですよ。交代後交互に変わるんですけど、今1000ポイント早速貯まったんでチャンスゾーンに行きます。このチャンスゾーンは、40分あんだっけな。でリールがフリーズしたら確定。ここはねやっぱレア役とか1枚ベルで抽選されてるかな。で最後のジャッジで継続する場合があるんですけど、21ゲーム以上継続すれば確定かな確か。しない。あー残念、何にもできなかった。はい、変わった。こっからさっきのポイントがなくなって、ドリフゾーンになるんですけど、ドリフゾーンは、基本的には規定ゲーム数で全長来て全長成功してチャンスゾーンみたいな感じかな。なんか聞いた？あ、全長行きました。ちょっと弱いかな。じゃあこの全長はよくある周りの白いオーラが色が上がれば上がるほど期待度が高い。発展しない。おー気持ち出た。やったー。あ、行きました。いきなり150ゲームでドリフターズゲート行けましたね。でこれなんですけど、今下にあるのがこの赤いやつが AT なんですよ。ドリフターズゲート。でここで当てられるかどうかで AT 入るかどうかが決まる。厳しいです、相当。このままだとこの準備中にいかにこの赤扉を増やせるかが結構大事。おお、このラッシュって書いてあるのがさっきの赤扉だったんですけど、7個中1個しか先なかったのに1、2、3、4、5、圧倒的有利になった。これはベルを引いたところでそれになるんで、ここでベル引いたら終わり。ここをナビとかで乗り越えてここでベル引けばもうエイティ。これ2段階起きたらやばい。ああ大丈夫、よし耐えた。ここでベル引いたらもうラッシュです。もうベル、あ熱い熱い、もう一段階来たらベル以上。あ取りました。リノボーン、やったぞ。すごない？だって座ってすぐだよ割と。よし移動し終わった。あとはラッシュを伸ばすだけ。いやすげえ、これ多分設定いいんじゃない、この台。ほらー、この次か。さあこっから次のレバーからは10ゲーム以内に約
303.3分の1のボーナスを引き続けるだけ。早く当たれば当たるほどゲーム数を残したまま次に行かせる。なんで序盤でゲーム数削ったらちょっと痛い。もう1ゲームとかで行きたいところ。頼む、すぐ引いてくれ。うわー、ちょっとやばい。結構やばい。嘘だろ、めちゃくちゃやばい。青でも揃うときは揃う。いやマジでやばい。緑は外したことない。いやーでもこれちょっとだいぶやっちゃってる、やっちゃってるよ。 AT の獲得平均はね600万以上は平均。でこのボーナス中は下の首ポイントっていうのを貯めるんですけど、首ポイントをこの1本分貯めるとなんかバトルして、バトルに勝利したらまた V ストックがもらえたりするんですけど、外れ目を連チャンさせると高ポイントにつながる。伸びたけど、で1回目のボーナス終わって残り3ゲームでまたボーナスを引かねばいけないと。でこのステージも戦火って一番下のステージでポイントがたまりにくいステージ。うわし、結構伸びた。やべ、今狙わなかった。で溜まったんで敵が出てくるんだけど、だから勝てない。一番期待度薄い一滴です。奇跡起これ、起きない。3の倍数でエンズバトルっていうのになるんですよ。3回目6回目のボーナスはエンズバトルだともうちょっとご褒美がもらいやすい。だから次のボーナスここで来ないと。来た、青だ、青だ、頼む。よし、エンズバトル来た。でこれもまたキャラによってジャンヌはまあまあ悪くはないかな。ここは絶対にストックなり何かしら取らないとピンチ。ここでもちょっと外れ目で抽選してるのかな。あー、ここでチャンスアップもらえないのはちょっとやばい。あと6ゲーム目でチャンスアップがなかったらマジでやばい。ここピンチ。いけ、うわー、本当に1ゲームで当てないと終わる。終わった。そーは、これ設定資産。今3枚どう？足りてないです。移動してから
ったんよ、うん、入ったんだけど、まあ、450枚ぐらいしか伸ばせなくて、ほうほうほう、まあ、トータルで600枚ぐらいしか今持ちメダルない。あ、じゃあマイナスだ、うん、で俺はプラスなんよ。なんで、うん、このままズルズルいっちゃうと、うん、やめれなくなっちゃうじゃん。そうだね、っていうのがあるから区切りをつけないといけないわけよ、うん、最後の区切りってやつを。チャンスは当てて、外れたら外れ、当たりだったら当たりでやるわ。だからうーちゃんのタイミングでいいから。わかった。それは俺もぶったたくから。わかった。頑張れよ。ありがとう。前半もっちょもっちょもっちょ、うわーこれいやー微妙。いくぞー、エロムズ、こいつで勝負、仕上げが甘いぜ。そりゃ追い込むよ。当たらないやつやー。おー直撃でしょ。怖いっす。よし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 。これ僕1回だけ経験してますけど、特訓連続演出、特訓これ直撃でした。いや来たか。ここで次回予告、あ違うか。ここも黙る。いただきじゃ。2度目、うわーし、いくぞ。右、左、よし。まあここはね、ここはね、よしよしよし、いいです、よし。なんかいかない？ライジングチャンスある？お、ちょっと多くない？ねえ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 、ちょっとなんか違くない？これ、え、これなんか引いてるっしょ。引いてない。え？え、ライジング3つあるけど、これさあ、おい、ライジングだろ。50回でもいいんです。よし、行こう。おい、まあまあまあ、ちょっとしょっぱかったけどね。よしよしよし、危なかったぜ。チャンスよ。あー言ってるな。当たっているけど BB がわからん。よし、よしよしよし。下手だったな。いやですが、660枚でしたね。いやー、ちょっとどうしようかって話っすよね。やっちゃった。おお、やってやっちゃった、ごめん。最後にやってんじゃん。やっちゃった。なんか、え、あれ今日寺井くん撮ってんの一緒に。まあ発表の前に行っちゃう可能性もあるわな。まああるよ。だけど、うん、俺今2回目を直撃してさ、そう、マジで、またちょっと増やしたんだけど、まだ時間あるから一周期は見るわ。わかった。まだちょっと目指すから。わかった。諦めんなよ寺井くんも。諦めんなよ。よし、諦めんなよ。うわ。なんだあいつらはイチャイチャしやがって。あ、汗。
よしよし、ここもチャンス。いや、当たりだこれ。ここも黙る。押せ。うお、ここも黙る。鉄板じ。うお、青なら、青なら来い。これマジで決めないといけないね。決めよう。43ゲーム油断は大敵だからな。よし、44ポイントした。充電完了。そらいよ。パンダ狩り。おお、熱っ。右は熱いです。もうこれいます。ありがとうございます。ドル箱用意して。久々に揃った。あ、そういや本当にすいません。いや本当にすいません。自分で取り行ったのに申し訳ない。よっしゃ行くぞ。これが最後なんで行きます。うーちゃんが最後の最後で AT 入れて少しでも取り返して、その分俺がいっぱい出して2220枚目指そう。これ15ゲーム以内だね、当たれば。ああ、行ったでしょ。ヒロどうだ、レベル2がいいね。あ、お尻を見せてしまった。ここに来て、ここに来て。なんちゅうこと。ゼロゼガラは揃ってないやつなのに揃っている。右、何を。よしよしよし、上がった。あ、上がってないのか。おおおおおお、これラストチャンスだね。これ間違いない。危なかったぜ。ラストチャンス。 25% が通っているのか。弱いけどもあるぞ。いやもう全然通らん。 530p 行ってほしいね。よしよしよし。もうこれ通すしかないね。だよな。333となんかね、縁起がいい。スーパーラッキーということで、ある程度の時間が来てしまいました。今自分自身はですね、プラス1000枚あるかどうかなっていうところにはなったんですけども、うーちゃんのドリフターズが一矢報えることができるんであれば、目標の2220枚もいけるのかなっていうところなので、最後ですね、私先においとまさせていただきまして、うーちゃんの帰りを待ちたいと思います。あ、1000枚ぐらいか。ありがとうございます。私番長ゼロを打ち切りまして1751枚の獲得で終了となりました。誠に誠に誠にありがとうございました。ちょっとすいません、クイックモードで行ってます。はい、ようやく750ゲームでドリフターズゲート行きました。2回目の、まあここで AT 行かなくても俺はもうやるとこまでやりました。メダルがない。7分の4。5だね。ここでベルを引けばラッキー。ナイス。ここでベルを引けばラッキー。よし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 。引きました。
車でだいぶかかっちゃった。うわー、行くぞー、せーの、よし、キラリー、ゲゲー、お、赤い、うわい、マジかよ、ちゃん、終わっちまいましたね。終わっちゃった。いや、なんか元気だね。元気だよ俺がさ、うん、まあ最後ね、ゼロをずっと打ち続けて、うん、ある程度、うん、まあ出たのよ。あ、そうだったのね。少しね、サマイスをプラスサマイスを上乗せできたっていうところで、マジで、で、うーちゃんの結果を見てないのよ、うんうん、なるほど。てゆちゃん、はい、私から結果の方、はい、いいですか。お願いします。投資の方がですね、705枚、回収が1751枚で、はい、プラスの1046枚でした。すげえ、まさかのプラスでね、ミラポン最後にまさかのはいらないよ。いやいやいや、最後の最後でまさかはいりません。あ、ごめんなさい。番長ゼロ、はい、直撃2回で、青なら比率もまあよろしゅううということで、はい、高設定の可能性非常に高かった。高いね。で、番長ゼロ自体がマイナス台が結構少なかったので、うん、もしかしたらベースが高かったのかなと。高そうだった。いった感じで、最後の最後まで、はい、うん、粘れてよかったかなと。なるほど。すごくね、楽しかったです。お、じゃあうーちゃん、はい、木曜は2220枚なので、はい、約1200枚プラスですね、はい、であれば、このニュージェネレーションの目標達成となります。はい、お願いします。最後は綺麗に終わりたい。俺様の投資1051枚、回収がなんと375枚、ということでサマイスマイナス706枚。残念。いい、まあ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 、残念ってこう転がるようなものじゃないんだけども、残念した。うん、残念した、ごめんなさい、うん、いや本当よね。でちょっと切れてたじゃん、もう俺もう最後まで切れてたよ、うん、切れてたよな、あれずっと切れてたよ。クソが、そうか、久々になんか聞いたからさ、久しぶりに切れた。うん、だから本当に勝ちたかったんだろうなと。本当に勝ちたかった、うん、で、まあ今の現在の時刻がもう18時超えてるというところで、はい、俺たちもね結構粘って頑張らせていただいたんですけども、マジで悔しい、ちょっと及ばずといったところで、はい、このですねニュージェネレーション、うん、4年間のトータル出資、はい、じゃじゃん、8120枚のプラスで終えました。素晴らしい。今視聴者の方たちがね、うん、来てくれた方たちが後ろにいらっしゃるんですけども、うんうん、おーと言ってるんですが、うん、だいたい僕は負けてますんで、うーちゃんのほとんど勝ってますんで、はい、うん、俺がやりました、大体だったんでね、うん、結局は僕が足を引っ張ってしまったんですけども、いやでも最後はさ、うん、こうリノポンが、うん、勝つっていうのがまたドラマチックじゃない。い
やいやもう繋がらないから。え、そう、寂しいよそんな。終わっちまいました。終わっちまった、全てが終わっちまいました。あのね、何話すそうだね、うん、なんかいろいろと振り返るっていうところはまあ別にここですることではないと思うんですよ、うん、まあ、前向きにニューっていう名前がある以上ね、うん、そうだね、新しいものっていうところで進めていくべきだと思うので、うん、僕といたしましては、うん、5年間ですかね、約5年間の中でこうやって、うーちゃんと出会って、うん、うん、泣いちゃうの？ニラボン泣いちゃうの？すごく、勉強になったりとか、うん、ユーザー様に支えられたりとか、うん、あとサイバースパック上野店様に応援していただきまして、うん、本当に感謝でしかないです。本当に、うん、約5年間、うん、本当にありがとうございました。ありがとう。僕としては、うん、これからも、うん、自分がやるべきこと、パチスロの楽しさを伝えることを目指して、うん、頑張っていきたいかなっていうところと、うん、若い世代の方たちにより一層これからの6号機を盛り上げていただきたいなという気持ちしかありません、うん、なので僕がこの業界にもしかしていなくなったとしても、うん、これから出てくる若い世代の方たち、うん、ニュージェネレーションな方たちにパチスロの、うん、俺が大好きなパチスロの良さを伝えていただきたいと思います、うん、よろしくお願いします。ありがとうございました。伝えます。うーちゃんは何かありますでしょうか。はい、ニュージェネレーションはね、本当にまあ収録中にも話してますけど、こんな無名な俺様をねレギュラーに起用してくださったおかげで本当に人生が変わった番組でした。まあ本当いろいろあったけどね、うん、ちょっと辛いことも楽しいことももちろんたくさんあったけど、本当にこの番組のおかげで、まあ、たくさんの方とも出会えたし、ニノポンともね、やっぱこのコンビっていうのがすごい名物になって、たくさんの人にニュージェネレーション見てますって声かけてもらう声が本当に多くて、自分にとっても思い出のある番組がなくなっちゃうのは寂しいけど、けどまだまだね、俺様もまだ悪魔やめないんで、ニュージェネレーションは終わってもこれからもいろんな方向に悪路布教を進めるし、リノポンともまた別の番組で一緒する機会は必ずあると思うので、番組は終わりますが、2人のごた応援していただけましたらと思います。本当に今までご視聴いただきありがとうございました。つばじビーム、いやー、もううーちゃん、うん、年を重ねるごとに累積が弱くなるんだわ。本当にね、本当なんだろう、うるっときちゃうことがね、もうこの39歳になってね、多くなってきました。素敵な約5年間過ごさせてもらいまして、そして応援してくださる方がたくさんいた中で、自分も頑張ってやれたのは、やっぱ全てユーザー様が応援してくれた、まあ今言いましたけど、応援してくれたことだと思いますので、はい、うん、形はもしかして変わるというか、なんて言ったらいいんだろうな、うん、ニュージェネレーションじゃないけども、うん、まあうーちゃんがさっき言った通り、うん、一緒に共演することはね、うん、間違いなくあるのかなと思いますし、うん、あれあれ、まあ改めてね、自分たちで一緒にね、なんか共演する機会とかを、うん、なんかいろいろと考えたりとかも、うん、今後していきたいかなと思っておりますので、はい、ぜひね、まあ、ニュージェネレーションが好きな方、うん、まだ終わってほしくないなと思ってる皆さんは、そちらの方でね、
まあ、僕たちがするとはまだ決まってないんですけど、うん、あのしようかななんてね、ちょっと考えてはいますので、うん、そちらの方を応援していただけたらなと思っております。はい、もう終わるんですよねこれも見なくなるのか。まあこれはまあ嫌いな潜在力ってもう見たくもないんですけども、こんなねたくさんのユーザー様に見守れながら、うん、見守られながら、うん、見守られながら、見守られながらね、まあ幕を閉じたいかなと思います。はい、一緒にニューって言うから、じゃあみんなで来てくださったジェネレーションって言ってください。それで終わりにしたいと思います。そう、最後はね、はい、大きくいきましょう。はい、じゃあうーちゃんお願いします。ありがとうございました。せーの、ニュージェネレーション。ありがとうございました。ありがとうございました。またどこかでお会いいたしましょう。またどこかで。終わっちまったな。終わっちまったな。ありがとう。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。ありがとうございました。いけど、いや、いい、あ、いい大丈夫です、いいですか、大丈夫です
がとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。年いくとあれやな。いやそりゃそうだ。涙もろくなっちゃうね。